辛そうだけどやってみるかって踏み出してやってみたことって後々絶対ポジティブに働くというか、伝えることがあってたとしても伝え方がこう大事じゃないですか。きっかけなんでやろうかってあったと思うんですけど、うん、なんでプログリッド始めたんですか？仕事で海外に行く機会がすごく増えて、まあ、それまでも外資系の企業に勤めてたりとかして仕事でまあ英語使う機会はあって、まあ、ずっと自学でこうなんか勉強したりしなかったりとか続いてたんですけど、はい、もうちょっと現地のスタッフだったりとか、うん、まあ、現地の担当の方だったりとかと、まあ、自分の言葉で話して自分の耳で聞いてっていうことをした方が、うん、まあ、確実に仕事として得られるものも大きいだろうなっていうのを感じて、まあ、ここらでゴリッとレベルアップをしたいということで、ちょいちょい独特のワードセンス、はい、でもプログリッドじゃないところもあるじゃないですか。マンツーマンの英会話に行ってた時に本当にあの教材に全く興味が湧かなくて途中でやめちゃったんですよね。まあ、英会話スクール普通の英会話、うん、マンツーマンだとしてもダメだっていうことになっていて、でなんか最近そういう、まあ、コーチング系のサービスって運動とかもいろいろあるじゃないですか。まあなんかそういう方向でやるのはどうだろうと思ったら、まあ、いろいろ調べてたらその短期間で伸ばすっていうサービスはなんかまあ最初3つあのなんていうんですか、体験予約みたいなの入れてたんですよ、うんうん、はい、でトップバッターがプログリッドで行ってお話聞いてたら、まあ、いろんなことに腑に落ち感があって、腑に落ちポイント何だったんですかね。英語を習得するまで の第二言語を習得する、はい、あの脳 の, そうです、ね、の 回路というか、うん、まあ、そうだよねっていう、うん、なんかこういろんちゃんとしたエビデンスに基づいてる感があったっていうのはすごいあったし、うん、自分が何をやるべきかっていうこともすごい見えやすかったですし、うん、最初あれですよね、目標を設定しようってなった時、はいはい、海外の、まあ、例えばイベントとか行った時にもっとこうコミュニケーションを取れるようにってことを最初に言ってたと思うんですけど、はい、でそこから勉強やって、はい、なんだろうな、全体3ヶ月通してどうでしたか、はい、あでも最初にまずはあの中学の文法が大事ですって言われて中学2週間ぐらいでやるっていう、はい、そうですね、のは結構衝撃で、それがなかったら あとが全然こう多分理解できないまま進んでいくんだろうなっていうのがすごい後々分かったので、中学文法大事っていうのはすごい、めっちゃ大事会話するんだったら正直中1から中3ぐらいの文法 で、うん、まあ、足りるし、うん、単語があれでしたよね。そうですね、単語鬼門でしたね、うん、まあ本当いろんなアプリ使って、まあ、最初本聞くとあの本ひたすら眺め続けて音声聞くっていうのが全然覚えられないことに気づき、はいはい、どっちかっていうと石川さんその文字とかで認識するより視覚的で認識するタイプなのかなみたいなところを考えた時に、うん、アトモスフィアでもあの大気圏出るやつ、グーグル検索で大気圏出るやつでイメージをつかむっていうのが、はい、まあ、なんかそこをちゃんと見つけられてちょっとやりやすくなっているならめちゃくちゃ嬉しいな、はい、単純暗記が苦手っていうのはすごい昔から分かってたんですけど、はい、その視覚情報と聴覚の情報を合わせて覚えれば割とこう定着するっていうのをすごいいい発見でしたね。そうですよね、今後もなんかこう覚える機会があったらそういう形で覚えるのが一番早いんだっていう、今後もそういういろんなことに応用できますし、ね、そうですね、うん、あとはそう出張に期間中行ってましたよね。あの時の感じどうでした？同じ参加者の、人となんか食事の時に一緒になった時とかに、はい、まあ、前だったらなんかこうなんかこうニコニコしてああイエスイエスみたいな、ありがちみたいな結構なんか普通にたわいもない会話が割とできて、なんかちょうどタイの子だったんですけど、なんか東京のおすすめのタイのレストラン知らないみたいなこと聞かれて、でタイのレストランが、うん、近くにいいタイカレーの店があるみたいな話をして、彼にもなんか東京でタイの現地の味を食べたいのはここだよって言われて、いいっすね、教えてもらったりとか。大きいですよね、うん、そういう風になったのはなんでだったんですかね、うん、頭でこうパッとなんか言いたいって時に、どちらかというと英語で簡単に
パッと言う方法っていうのが割となんか出てくるようになったっていうのがすごいあります。すごいシンプルに私のおすすめのレストランはここにあります、なんでなぜならこれが美味しいから行ってみなよみたいな、はいはいはい、すごいシンプルに考えれるようになって、まあ、それで言ったら、まあ、瞬間英作文やってたっていうところ、うんうん、瞬間英作文すごい効いてる感じありますね。喋る方の方がすごいスムーズになったなって思っていて、うんうん、それが一番嬉しいですね、はい、それは。そのスピーキングってところで言うと、うんうん、それまでは本当にはいはいっていう感じだったってことも聞いていたし、うん、オンライン英会話を聞いた時に、うん、まあ、短い文だったけれども、うん、まあ、喋っている様子っていうか、それをこう文章をちゃんと考えて話そうっていうので、うん、オンライン英会話で基本的に常に話していたので、うん、おー、その文章で喋ってるやんって思って自分も嬉しくなったポイントで、うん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 、市川さんの人柄的にすごくこう、うん、何でしょうね、本来はめちゃくちゃこう、うん、わかんないですけど人懐っこいじゃないけど人懐っこい感じが、はい、英語喋れないと遮断されちゃうみたいなところがあったんですけど、はい、そうですね、その英会話の時は結構こう楽しそうに相手とやり取りしてたので、うん、なんかそういう意味でも英語はあくまでツールだから、うん、それを通してなんか市川さんの人柄じゃないけど、うん、のが伝わっていっているなっていうのが、うん、今後仕事でもプラスになっていったらいいなっていうのがすごい、そうです、思いました。今、はい、その英語自体の成長を感じてて、うん、はい、でそれが実際にこうビジネスの中とか、うん、まあ、自分の生活の中とかでこう成長というか、まあ、なんだろう、良くなったって感じる部分っていうのはどこかありますか？ちょくちょく海外からいろんなお仕事の相談みたいなのがいただいてたんですけど、前からそれに対する返信のハードルが下がった前までだとこれを返信したとてこの先どう進めるんだよ自分とか、そこを躊躇せずになんかとりあえず受けてみるかこの仕事みたいなモチベーションにつながるようになったのはすごい大きいかなって思いますね。今月先々週行ってきた出張の時もその時取材で行ったので、はい、現地のスタッフの方がこうプロダクトについて説明してくれている時に、うんうんうん、前だったらおービューティフルみたいなことぐらいしかみたいなことしか言えなかったのに、なんかここがすごいからビューティフルだって思ったとか、そういう理由をちゃんと言ってあげれるみたいなことができたので、はい、いやめちゃくちゃ大事ですね、うん、やっぱワンバイワンでなんかこう言ってくれてることをわざわざ日本人の人に訳してもらうとなんかやっぱ時間も足りなくなっちゃうし、すごくこう失うものが多かったんですけど、割とちゃんと聞けてコミュニケーション取れてだったので、なんかこう楽しいより楽しくなりましたね。その理由付けもするみたいなところは絶対そのなんだろうビジネスだとめっちゃ大事だと思うので、そうですね、まあ、あっちも何かを得たいからやっぱりこっちコミュニケーション取るわけで、食べる相手に対してもやっぱり何かをこうギブできるみたいなコミュニケーションできるようになるとよりいいなと思いますね。2ヶ月ちょいくらい経った時からオンライン入れ始めた時に文化交流的な話をできるようになって、はい、なんかに日本ではこういう場合こうやるんだよねとかっていうと、うん、なんか向こうアメリカはこういうのがあってっていうのがなんかこう英会話を英語を学ぶためにそのオンライン会話をやってるんだけど、なんかそうじゃない得られるものっていうのがすごいあったのがすごい面白くて、こういうポイントがあれば続くよなっていうのはすごいオンラインに対してはすごい思いました、うん、なるほど、確かに確かに、なんか他のこれからプログリッドやりたいっていう人がいた時に、うん、市川さんがその経験した上でこうなんだろうな、まあ、プログリッドの良さとか、はい、こう得られるものこういうものだよとか伝えられることはあります、うんうんうん、あそうですね、まずは躊躇してるならやってみた方がいいって、間違いなさすぎる、走り出せば結構こうそのペースに慣れてしまえば割と走り切れるのではないかなと私は思うので、まずはなんか躊躇しているんだったら一歩踏み出すの大事だなっていうのはすごい思いましたね。それこそやっぱりある意味毎日の生活って多分普通に歩いてるぐらいのスピードで物事を動かせばいいんですけど、プログリッドやってる時間ってものすごい距離疾走しなきゃいけないので
そこをなんか隣でこう伴走してくれる人がいるっていうのはやっぱすごく大きかったなって思いますね。多分1週間でくじけてるだろうなっていうのはすごいあって、それがやっぱりまあ、コミュニケーション基本オンラインじゃないですか、面談のとかって。そうですね、あれがやっぱり個人的にはすごく良くて、もう普段もう絶対紙、なるべくもう教材も紙嫌だし、全部 iPad か iPhone 全部まとめたいしって思うので、まあ、コミュニケーションが基本 LINE で、何かこの学習記録も全部スプレッドシートで管理されていて、教材もまあ、なんか一般書店で売ってるものではあるし、うんうん、でその中から人によっては本がいいって人もいるだろうし、アプリがいいって人もいるだろうし、なんかそこの割と学習の方法もこれが正しいのでこれでお願いしますっていうのじゃなくて、割とこうフレキシブルに合うものを選べるのはすごい良かったな。まあ、基本市川さんって手抜いてる場面ないっていう印象と、あと基本その素直な人が伸びると思うんですね、基本的には。それがすごい市川さんの、まあ、素直にこれが、うん、それ大事なんだって思ったらやるし、うん、で目的意識もちゃんとあるし、うん、っていうところが、いろんなアイディアをより考えようとか、うん、もっと市川さんがやりやすいとか伸びるんだったらどういうふうにやったらいいだろうみたいなところの原動力になるような、まあ、生徒さんだなと思ったので、うん、なるほど。まあ、だからこう楽しかった私もめちゃくちゃ、お互い楽しんでやるのすごい大事ですよね。そうですね、そうですね、伝播すると思いますし、はい、それってある意味なんか相乗効果になっていくのがなんかマンツーマンのいいとこでもあるのかなっていう。とにかくやれ、とにかくやれって言われるのかなってすごいドキドキしてたけど、割とこう人に合わせて多分こう接してくださってるんだなっていうのがすごいあったので、それはすごい助かりましたね。割とくじけやすいので、もうダメじゃ、わしはダメじゃってなるので、コミュニケーションスタイル的にはちょっとそのいやって言いながらもここできてますよっていう部分をいいとこ伸ばしてくれてるっていう褒められて伸びるみたいな、うん、それは本当に気をつけてますね、はい、伝えることが合ってたとしても伝え方がこう大事じゃないですか。そうですね、なんか日々納得してもらうとか、うん、こう心よく受け取ってもらうって考えたら、うん、その人に合った伝え方をするみたいなところがあるので、まあ、それはなんか他のコンサルタント含め、うん、プログリッドの中で意識的にやっていることだなと思うので、うんうん、まあ、そこにこう結構価値を感じてもらえたのは、うん、まあ、一番嬉しいかもしれないです、うんうん、じゃあ本当に3ヶ月間、はい、本当にお疲れ様でした、はい、ありがとうございました、はい、まあ、これからも、はい、また1ヶ月あるんで、はい、そうですね、頑張りましょう、はい、頑張ります、よろしくお願いします、よろしくお願いします、はい、ありがとうございます、ありがとうございます。